回あのツイキャスが切れたから、はい、びっくりしたかもしれないけれど、はい、まあ、30分で切らなきゃいけないので、うん、まあ、あとはもうずっと流れてますので安心して聞いてください。それじゃ CM 行きます。ツイキャスは時間制限があるんですね。30分。30分でコインがあれば、うん、あの自動延長するんですけれど、この仕組みがよくわからなくて、コインってもしかして有料なのかな。うん、そうかもしれないですね。で、あのこれお客あのリスナーが投げてくれるんですけど。うん、なるほど。なるほど。今日の片付けのコーナーです。通常ですね、ゲストさんいらっしゃるときはこのコーナー省いたりとかもするんですけれど、今日はですね、ぜひタチさんにこの断捨離のことをねお聞きしたいと思って、はい、あえてこのコーナーを残させていただきました。はい、立花さん、あの時々私もブログを読んだりとかすると、あの、うん、あと、Facebook から流れるのを見るとですね、あの断捨離中とか、今日はこれだけ捨てましたとか、そういったのがあるんですけれど、趣味なんですか？趣味になってきたんですかね。もともとはすごく片付けるの苦手で、うん、あの物がものすごく溢れてしまって、うん、ぐちゃぐちゃの部屋だったんです、うん、子供の頃とかは、うん、で、20代ぐらいになってで、一人暮らし始めたりすると強制的に物が減るわけなんですが、はい、うん、今度はその見えない、見えるところは綺麗なんだけど、うん、押し入れの中とかぐちゃぐちゃみたいな状態になって、はい、で、うん、さ、やっぱりブログ始めてからですかね、うん、あの片付けるの得意になったのは。あ、そうなんですね。ちょ、ブログでなんか頭の中が整理されてきて、部屋も整理されてきたような。そうですね、ですね、やっぱりその、うん、山下秀子さん、うん、あの断捨離という本をね書かれていて、はい、まあ第一人者の方ですね、うん、山下秀子さんの断捨離の本を読んですごく感銘を受けて、はい、うん、で、あのそれ以来ですね、まあそれと前後してなんで、別に山下さんの本だけに感銘を受けたわけではないんですが、うん、はい、片付けの本を読むことが結構多くなって、はい、で、あの本を読んで書評を書いて感銘を受けるんで、自分もやってみたいということで、うん、はい、で、それまではこう思い出の品とかを僕は全く捨てられない人間で、学生時代のものとかもすごく残してたんですけど、うん、そういうものをちょっとずつこう手放せるようになっていったら、うん、あのすごく気分が良くなって、うん、でそれであのだんだんエスカレートしていって、はい、で今に至るみたいな感じですかね。はい、よくこの、まあ、物を捨てるっていう時に最初に始めるのはほとんどの方服だったりとかするんですけど、タチさんの場合あれですよね、服がオーダーメイドであったりとか特注品であったりとか、あと海外物であったりとか、結構貴重なもんだと思うんですけれど、やはりそれもポンポンと捨てていくんでしょうか。不幸中の幸いと言っていいのかわからないんですが、はい、あの非常に体型が大きく変わることが何回かあって、はい、要は24歳5歳ぐらいまでは、
ガリガリのモデル体型だったのが、一気にこう肥満体になってしまい、でそうするとその時期のものを一切着れなくなってしまって、で今度、40で今度25キロ落ちたので、そうするとまた今度それまで着ていた服は全部ブカブカになってしまったので、はい、捨ててしまうというようなことを経て、でありがたいことにというか、これも不幸中の幸いというかたまたまなんですが、あの20代前半の時に着ていたあの服を、そのまま取ってあったんです。でそれを、はい、あの40過ぎてから引っ張り出してきて、着てたりする。今日しているベルトも実は買ったのは20歳ぐらいの時でも、使ってたのは25ぐらいから使えなくなっちゃったら太っちゃって、でずっと押し入れにしまってあったのを、痩せた後に引っ張り出してきた今も使ってる、今日しているベルトもそうなんですね。はい、まあ、じゃあ、 たまたま捨てずに置いてたものが救済されたという、たまたまですね、はい、はい。でも洋服なんかやっぱり形がやっぱり古くなってしまってたりで、着れたけれども捨てたってものは実は結構あります、ね、あ、なるほどですね、はい、はい。まあ、その話は私もちょっと思い当たる節があって、沖縄の方言で打ち当たりするっていうのがあるんですけれど、やはり私も若い頃細くって、そのまま、また急に体重を増やした時期があってですね、急に増えたのでまた急に痩せられるだろうと思ってしばらく取ってたのが痩せなくなっててですね、まあ、しまいにはもうでその頃の服を捨てたというのがありますね、まあ、今考えてみるとバブル時代に着てた服は、正直言って今着れないので、まあ、舞台衣装にはなるかもしれないんですけれど、まあ、捨てて正解だったのかなという気はします。まあ、できるだけね、私自身この お片付けを指導したりとかする、こともあるので、まあ、1年使わなかったら捨てましょうというふうな話もありますし、実際私自身は1年で捨てられるほど思い切りは良くないんですよ。ですから2年とか3年もう本当にこの心が決まった時に捨てられるっていう、もんではあるんですけれど、まあ、そういった話もね聞きながら思い出しながら、あ、タチさんの場合ベルトは救済されたんだなというふうに、感じました。その他についてあと、よく捨てられないって悩まれるのがですね、本なんですけれど、はい、で本、まあ、私の場合は本も、まあ、捨てるまでに5年くらいかかってるんですけど、捨てた時は本当にガーッと捨てちゃうので、まあ、捨てた後にあ、なくても困らないなっていうのが分かったんですけど、タチさんの場合はどうでしょうか。本がですね、これも特集なんですけれども、うん、僕ブロガーで、書評を書いている関係で、うん、出版社さんや著者さんから、かなりの勢いでご見本をいただくわけです、はい、で、最近は一時期ほど多くないんですが、うん、多い時は月に 2,30 冊、うん、自分が買った本以外に、届いてしまって、でも、物理的に保管できなくなってきたんですね、うん、でせっかくきれいに本棚を整えても、うん、1日1冊ぐらいのペースで届いてしまうと、はい、でさらにそれの上に自分で買いますから、そうするともう毎月段ボール2つ分ぐらい本が増えていくみたいな状態になったので、うん、その時に諦めました。それまではやっぱり本って一番大事だと思ってたんで、捨てられないってずっと思ってて、で本棚を増やしてたんですが、はい、もうその勢いになった時に、絶対無理って思って、そうですね、はい、そこまで、はい、そこで捨てることができるようになって、今はあまり抵抗感ないですね、考え方がちょっと変わってきたのが、やはりですね、Amazon がものすごく普及して便利になったのと、はい、あと電子書籍 Kindle をはじめ、はい、電子書籍化すごくされているので、はい、前は本って手放してしまったらなくなってしまうものだって思ってたんですが、今はですね、自宅の本棚っていうのを、自分の本棚だと思わなくなってきたんです。で、例えば、はい、仮に処分してしまった本をまた読みたくなったら、はい、次は Kindle でポチッとすれば、iPad に入ってくると、それなんで、自分の本で紙でどうしても読みたければ、Amazon でポチッとすれば翌日には届くみたいな世界ですので、そうすると、自分の本棚に執着しなくても、
町全体というかですね、そのクラウドも含めて、本屋さん、アマゾンのネット書店も含めると、アマゾン全体が自分の本だなみたいなイメージにだんだん変わってきて、いつでも読める。はい。で、それは多分ですね、僕が今東京と鎌倉のデュアルライフをしていることも影響していて、うん、はい、東京に本は全部置いてるんです、で、鎌倉にいる時っていうのは、その時読みかけの本ぐらいしか、あと次に読みたいなぐらいの本しか持っていないので、そうすると実際問題鎌倉で生活をしていると本がないっていう状態はよくあるわけですね、でもその時に困るかっていうと実は困らなくって、はい、本って、読み終えた本って何のために本棚にあるんだろうっていうのが最近分からなくなってきて、それなんで手放してしまったとしても、例えば鎌倉にいる時に あの本が読みたいなって思った時には、もし長く鎌倉に滞在するんであれば、Kindle で買い直すか Amazon で買い直すか、すればまた手元に来ますし、そこまでの欲求がないんだったら戻ってから読めばいいぐらいの感覚になってくるので、あんまりその自宅の本棚に執着しなくなってきて、クラウド化してるか、本棚がクラウド化してる感じですね。あ、そうですね、私はやっぱり紙の本に、ついこの間までっていうか、今年の初めまで紙じゃないとなんか本読んだ気にならないっていうことで、紙ばかりを読んでたんですけど、ある時ですね、この、Kindle で読み始めたら、あ、これもいいじゃんっていう感じになって、今できるだけ Kindle で買うようにしてるんですね。でも、まあ、Kindle で買うとですね、データが溜まるだけっていうのはあるんですけれど、本当に目の前で見えなくなるので、ま、なんかこうお部屋は変わった感じがなくて、あと Kindle で、買う利点としてですね、夜中に真っ暗な中で読めるっていうことなんですよね。あまり目にいいかどうかっていうのは別として、そういったこともできるっていうことに気がついて、まあ紙は紙の良さがあるので、そうですね、僕も紙の本大好きです、やっぱりなんかこの辺だったよなってパラパラっとやる、です、あの感覚いいですよね。はいはい、僕ももう断然紙が好きですね、はい、まあ、その使い分けっていうのもあるし、実際の物理的な問題というのはやっぱりどうしても出てくると思うので、そこも考えていきたいなと思いますね。通常でしたらここでですね、ちょっと曲を入れたりとかしてコーナーを変えるんですけれど、私自身がもう勝手にですね、舘さんの話もっと聞きたいなと思いますので、そのまま曲を挟まずに、コーナーをそのまま続けていきたいと思います。ですので、今度はまたですね、片付けのお話ではなくて元に戻しまして、はい、好きとネットを接続するとあなたにお金が降ってくる、これのお話を、したいと思います。はい、で、私が立花さんを知ったのが4年前に沖縄でセミナーをやった時、これが初の沖縄入りでしたね。そうです、はい、その時に、お会いしてですね、しばらくは、交流というかそれもなかったんですけれど、私自身がちょっとブログに悩んでいて、あちこちでですねブログセミナーを受けたりとかをしてたんですけど、なかなか運営がうまくいかないっていうので、それだったらもう、実際にブログで結果を出している人に直でなろうと思ってですね、東京大阪くらいでしかやっていない、立花 B 塾っていうブログの、塾に入塾したっていうのが、最近のつながりですね。はい、でこのまずですね、この B 塾なんですけど、まず B 塾をやりたいと思ったきっかけはどういった？もともと、ブログに関するセミナーというのを、東京中心ですけれども大阪、福岡、など各地で単発でやってたんですね。で単発のセミナーというのは、その日集まっていただいて、一定の時間を僕が講義をしたりディスカッションワークしたりなんですけれども、要は一回こっきりで終わりなわけです。でそうするとですね、僕としても、参加してくださった皆さんがその後どういうふうに進化したのかを追っかけられない、はい、で、受講されてる皆さんとしても
まあ、座学で、うん、あのその場で話を聞くけれども、はい、実技を、ね、実際にブログを書いたりとか、ね、メンテナンスしたりっていう時には僕はいないという状態になるんだよなって思ってたんです、はい、それが物足りないと思ってまして、うん、ただ今あの僕がやっている立花 B 塾っていうのは、レベル1レベル2というところまでやってて、この後レベル3もやろうと思ってるんですが、4ヶ月間の、はい、講座で、1回4時間を、4回やるわけですね、はい、で、そういう4回に分かれる講座っていうのは、あの運営側の難易度が結構高いんです。そうですね、はいはい、で僕は2015年に、自宅兼事務所にセミナールームを、はい、あの持つということができたので、それであの自宅兼事務所で、会議室があるので、連続の講座が、うん、あのカジュアルに、開催できるようになったんですね、それでその前からやりたいなって思っていた、連続形式の、うん、講座を やりたいということで始めたのが、はい、もう3年前ですかね、うん、で最初はですね、2時間かける6ヶ月でやってたんです、うんうん、それはあの講座と講座の間にブログを書いていただいて、効果測定をして、うんというのを反復する機会が多いほどといいかなと思って、うん、2時間かける6ヶ月にしたんですけれども、ちょっとですね6ヶ月だと長すぎてあのちょっとだれる感じが僕がしたので、でそれをこうギュッと短くして、その分時間を長くしてみたいな形で今の形になったわけですね、うん、そうですね。で最初はこう初級中級という形だったんですけれど、はい、今それを直して、レベル1レベル2 そうですね、そしてレベル3があるかどうかという、あります、はい、はい、あのまあ、名前を変えただけなんですけどね、うん、あのなんか初級っていうといかにも、うん、あの初心者の人が来るみたいな、うん、で中級っていうと中、ね、あのある程度できる人が来るみたいなイメージになってたんで、ちょっとそういうことではないんだなと思ってですね、あの最初はあの中級からスタートっていうのも OK っていうことにして、うん、中級から入られる方もあの OK にしてたんですけど、そうするとですねやっぱり初級で話した大事なことを中級では話してないっていうのは当然あって、うん、で中級でもお話しするとなると初級の方は2回同じことを受けることになってしまうので、あんまり良くないなと思って、うん、それでやはりその、立花 B 塾っていうのは正式名称が B ブログブランディング塾で、はい、あのやっぱり、ブログに関しての初心者ではない方でも、うん、やっぱり B っていうのはビーイングの B ですので、うん、心の在り方の B ですので、うん、そういうものとか、あとブランディングに関しては、うん、やっぱりあの最初から学んでいただいた方があの、はい、ずっと効果的だなと思って、 そうですね、それでその途中からの編入っていうのをなしにしたんですね、うん、でそれであのということで、ある程度実績もブログやられてる方もレベル1から受けていただく、一番最初から受けていただきたいので、はい、逆に初級って言ってしまうと、あのちょっとそのね、既にブログを運営されている方たちは違和感を感じるかもしれないと思ったので、うんうん、レベル1レベル2という形の区切り方に変えたんですね。はい、分かりました。本当にあの私も、レベル1を最初に受けてですね、まあ、結果言ってしまえば受けてよかったという、ありがとうございます。はい、通常のブログ運営の仕方というと本当テクニック的なことと、あとあの専門性を打ち出しなさいというふうな教え方がかなり多くてですね、ここで私ちょっとめげてしまったんですね、うんうん、であの最初この私が、今まで受けてきたブログ塾っていうのはブログからどうやって収益をもたらすかっていうことを、まあ、メインに教えてくれるので、そうするとこう専門性でいかにもっていう記事を作りなさいっていう、それが10記事でいいんだよ10っていうふうな、ものがあったりとかするところで、立花 B 塾ではですねこの話が全く変わってまして、このブログ運営に関してというのはまず、ブログは内容はもう日記ブログでも、まあ、食べログであったとしても必ず毎日、書き続けなさい、まあ、いわゆる量より質より更新頻度っていうね、みんなで昭和するあの言葉があれなんですけど、はい、と思っていたんですけど、確かに考えてみるとブログっていうのもやっぱり筋力
なんですよね。それをやってなくってこの、あのいきなり高いハードルの、ブログを作るっていうのはまず無理だったなっていうことを分かってですね、今本当にあのなんだこれはというような記事からアップして、ほとんど毎日、まあ、あの毎日無理だった時もありますけれど、それを運営していくことによって、あ、なんか、あ、これだったんだなってことで、今結構難なく、ブログが書けるようになってきたかなっていうふうに思っているんですね。うん、ですから今、レベル2受けてるんですけど、これから、またあのまだレベル2も続いてますので、自分がどこまで変化するのかなっていうのが、これも、正直楽しみであります。で、今度はレベル、あ、今度の B 塾っていうのはいつ頃開催する予定ですか？ですね、9月から今あの動いてるものがちょうど半分、第2項まで来ていて、5月6月で終わるんですね、はい、でその次の期が、東京名古屋大阪で予定していまして、はい、9月からということで順次始まっていく形になります。で、今まで東京大阪名古屋、そして金沢、今やってるんですけれども、次にね、沖縄でもやりたいななんてことは、そう昨日話したんですよね、はい、福岡をやるついてるだったら沖縄まで来なよみたいな話になってきたので、ぜひね、この、あの B 塾で学ぶ、方たちも増えてくると、私もいっぱい仲間が近くにできるということで、すごく嬉しくなりますので、ぜひこれを実現させたいなと思います。はい、ぜひぜひお待ちしております。はい、それではちょっと、曲の方を聞いていただきましょう。ダニエル・パウダーで Forever Today。本当ですか？いや何分まででしたっけ？56分までなので、これが 4分の曲なので、そのままエンディングに続けるんですけど、なるほど、エンディングが2分だとお知らせとかができるかなという心配はあるんですけれど、っていう今喋ってることは全部あの YouTube に残ります。なるほど、なるほど。本当このあれまでお話ししてもらったなと思ってたんですけど、ちょっと時間がかかるかなと思ってます、ね、あっという間ですね。あっという間ですね。あっという間です。それでも曲は1本カットしたんですけさんにしても、たちさんにしてもですね、なんかこう今の状態見てると最初から順風満帆にこう進んでないじゃないかななんて思ってたんですけど、いろいろ話を聞くと、あの辛い過去を乗り越えながら、そういったものがあったりとかして、そうなんですよね、だからこそね、あのでもその頃ってそういうブログの運営とか教えてくれる人とかいなかったと思うんですよ。いなかったですよね、だからそのまあ基本は自己流でやっているんですが、あのやっぱりすごくありがたかったのが、そのブロガー仲間、その烏合の竹の子のようにですね、本当にこうまだ若手の、あの伸び盛りみたいな、あの人たち同士で仲良くなって、でみんな一回り以上僕より若い人たちだったんですけど、その人たちとこう切磋琢磨するっていう時にすごくいろんなことを教えてもらって、で逆に僕が知ってることを教えてあげたりっていうことが、それがねすごく良かったですね。それがなかったら できなかったと思うんですよね。そうですね。あ、そうだ。まあ、
ですね、なんかあの昔この日記サイトみたいなのがあったのはあったんですけれど、はいはい、結局そこもあの運営会社が、全部潰れたりとかして、なかなかブログ、まあ、今いろんなところでブログ、無料ブログも作れるようにはなってますけれど、うんうん、だから、まあ、無料ブログがあるからブログはあの無料でいいんじゃないかっていう、うんうん、あの思いもあったんですね。そうですね、うん、でやっぱりワードプレスで自分で作った方がいいよっていうことを言われて、目的地ですね、うん、やっぱりそのああどうぞどうぞ、ただいまお聞きの番組は FM 紀の湾から生放送でお送りする暮らし研究ラジオです。今日の放送はいかがでしたでしょうか。今日も1時間があっという間に過ぎてしまいました。いつもより早い1時間でした。そろそろお別れの時間となります。ここでお知らせいたします。整理収納アドバイザーの2級認定講座が5月13日日曜日ティルルで開催いたしますので、お問い合わせは 090-1364-5377 までお問い合わせください。はい、この、暮らし研究ラジオではスポンサー募集しておりますので、こちらの方もどんどんお問い合わせください。今日は、ブロガー、スラッシャーの、立花武さんをゲストにお迎えして、1時間お話しさせていただきました。いろいろ話も聞きたかったんですけど、もう時間の関係でここまでということになったんですけど、また呼んでください。はい、もう本当に楽しい1時間でしたので、またまたいろんなもっと聞きたいのもあるので、ぜひ、またお越しください、はい、ということで、はい、暮らし研究ラジオの時間でした、また来週も聞きに来てください。エンディングは嵐でいつまでも時間までお聞きください。それではお相手はスマイル作りナビゲーターゆりんでした。切れてしまった。ありがとうございます。